はいどうもこんにちは。ロイヤルブルーコーヒーのバリスタ豊です。本日はキャンプ場にやってきまして、アウトドアで豆を焙煎して実際に飲んでみたいと思います。外でコーヒーを入れる時のコツであったりとか、準備するものであったりとか、そういったのも含めて説明していきたいので、ぜひ楽しんでいってください。それでは準備していきましょう。まず焙煎するのには火が必要なんで、その火を薪を使ってつけていきたいと思います。パファーパファー。怖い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 。でそれでこういってさっきの綿みたいなのにつけて、あ、いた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 。大麻と、はい、今回ご用意したのがエチオピアのコンガ農業のナチュラルですね。ともう一種類あって、はい、こちらがエルサルバドルの、ブルボンのウォッシュドです。ウォッシュドとナチュラルを焙煎していきたいと思います。どちらも 100g ずつで焙煎していきます。いい感じでだいぶ火が立ってきました。焙煎していきたいと思います。本日焙煎する道具はこれですね。銀杏とかをこう焙煎するやつでもあるんですけども、これで焙煎していきたいと思います。はい、ここから開けて豆を入れていきます。はい、ではエルサルバドルを焙煎していきたいと思います。だね。あったけどないね。はい、どうする？で、豆がパチパチしてから、だいたい2分ぐらいかな。2分ぐらいするんですよ。で、だんだん黄色くなっていって、茶色になっていくみたいなイメージですね。この焙煎器具は、僕が一番初めに買った焙煎用具です。ちょっとだけ青入れていい？すごっ。黄ばんできたというか、ほら、ちょっと黄色くなって茶色くなってきた。今からが大事なメイラード反応が起きている状態なんで、メイラード反応とキャラメル化、砂糖をこうね、温度上げてったら茶色くなるじゃないですか。それと同じ原理のキャラメル化が、でももうしてきてるで、だいぶ。始まってるので、ここからが大事なフェーズですよ。いい色だ。じゃあ早速入れてみましょうか。コーヒーのこんな感じ。でまず説明すると、コップ蓋付きがいいかと思います。気温が低いと冷めやすいし、で2層になってるカップがいいと思います。じゃあまずは、器具を温めるために一回、あと気をつけないといけないというか、標高が高いと沸点が低くなるんで、沸騰しても100度にいってないってことがやっぱりあるんですよね。コーヒーは温度と密接な関係があるんで。よいしょ。こんな感じの色です。出来たてなんでめっちゃボワーってこう泡立ちというかガスが来ると思います。焙煎したてはいつもより膨らんでる。そら焙煎した新鮮な証拠というか、それが果たしていいかどうかっていうのは、2、3日置いた方がそのガスが抜けるので、
二酸化炭素のガスが抜けるから味わいがそっちのがまあいいというふうにも言われてますけどね。ガスの香りというか、がまあコーヒーにいってしまうかもしれないんで、その辺はやっぱりああ、なるほどね。そう抜けてた方がまあコーヒーの邪魔にならないというか。よしよし。さあできました。できた。飲もう。第1号。イエーイ。イエーイ。同じようによいしょ、混ぜてからはい、できました。バイ。深入りですね。しっかり自然で飲むコーヒーはどうですか？自然のこう空気を感じながら飲むコーヒーはまた格別に違いますね。やっぱりね、ホッとするこうそのやっぱり都会でこうあたふためいてるというか、せかされ何かに追われてるような感覚がないので、落ち着いてコーヒーが味わえるような感じがします。はい、ただいま戻りました。キャンプでの、焙煎と、アウトドアでのコーヒーの入れ方について、感想をちょっとお伝えしたくて動画を撮ってるんですけども、アウトドアでまず焙煎をする場合、ウォッシュドの方がチャフと言われる薄皮が少ないので、それがこう飛散することがないような気がします。薪でこう火を起こしてその火で焙煎する場合は薪の量をしっかりと確保してください。で、20分ぐらいは振り続けるっていうのを覚悟してください。1ハゼから何分っていうのを把握するためにタイマーを使った方がいいと思います。でこの焙煎機なんですけども、こう途中でこう開けれるタイプの方が途中でこう豆の状態が見れるのでいいかと思います。あと焙煎し終わった後に、冷却をしたいのでうちわとか扇子でもいいんですけども、扇風機、こういった小型の扇風機でもあったら、楽になるんじゃないかなと思います。浅入り、中入り、深入りの区別なんですけども、じゃあどう見分けたらいいのかっていう話なんですけども、まず1ハゼと言われる豆がちょっとパチパチパチと音がしてから1分ぐらいが浅入り、2分ぐらいが中入り、3分ぐらいが深入りとなります。一般的には。ただ火力との兼ね合いもあるので一概には言えませんけども、あとはこう色を見ていくしかないですね。続いて入れる時の注意事項というか感じたことに関しては、まず標高が高い山の場合、沸点が低いので温度には気をつけましょう。冬でやる場合は器具が特に金属の場合だいぶ冷えてるので、しかも冷めやすいので、いつも以上に多めに温めるっていうのと、温めた後に、すぐに入れるようにした方がいいと思います。で準備する道具は、プラスチックは結構キャンプには好んで使うかなと思います。今回は以上ですかね。はい、皆さんもキャンプでぜひコーヒーを飲んでみてください。その場で引いて、コーヒーは本当に美味しいので、キャンプの醍醐味だと思います。ぜひやってみてください。でもしもう豆引いたことあるよって場合、もうこれを買うだけで、生の豆を買っただけで焙煎したてのコーヒーも楽しめるので、もしよかったらそれも試してみてください。では次の動画で会いましょう。はい。お、いい感じ。いい感じ。オープン。パンを焼きます。待って。オープン。もうこういう煮込みになる。煮込みやん、完全にこれ。
ロスにそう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 。当たるから、そうだね。はい。イイエーイ。エーイ。あんま見えない。でじゃーん、できました。美味しそうです。どうぞ。ガブマジ、ッと。僕も先行きますよ、じゃあ。はい。ジューシー。超ジューシ普通にうまい。ー。もし、この動画が参考になったり、楽しんでいただけたら、ぜひ、いいねボタンを押していただけると、すごく励みになります。そして、チャンネル登録をしていただけると、最新の動画がアップされた時に通知が届くので、見逃さずにチェックしていただきますよ。これからも一緒に美味しいコーヒーを追求していきましょう。ではまた。